白黒と言いつつも白と赤をさせていただいて、今年こそは紅白歌合戦出たいなと思っております。はい、白黒なんですよ。以上でございます。僕はあの雄大がサンゴを集めるタイプの男だから。サンゴね、めっちゃ集めてたわ。全く気にしなかったですけど、雄大がサンゴを集めてなかったら、なかったカットが存在しますから、やっぱりあのサンゴをみんな持ってるのは、あのサンゴしかね、手だけ映ってる、あれ、あの雄大のサンゴの下りがなかったら、多分僕ら持ってすらないからね。そうですね、多分あの皆さんサンゴの良さってあの知らないと思うんですよ。でしょうか。あのサンゴって、はい、まあ、海のサンゴじゃないですか。サンゴです、ね、っていうのは多分皆さん知られてると思うんですけど、はい、あの浜辺に落ちてるサンゴって、うん、カラッカラに乾いてると叩き合うとめちゃめちゃ落ち着こうとするんですよ。はい、なんか最近でもあの家に持って帰ったらこう叩きながらお酒飲んでます、家で。こう磨いてたよ。磨いてました。綺麗に洗って漂白剤つけて研磨まではしてないんですけど、うん、はい、どんな音が、はい、どんな音がするの。お願いします。お願いします。チンチン。いやいやいや、あのキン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 カンカンキンキン。記事になった時の4文字考えて最初の4文字だけは絶対ダメ、絶対ダメ。チンチンキンキン。後半だけにしてほしい。スマホだけで。